싶은 것 같아, 지금. これね、スコーチってすごいんがね、僕
らが今から、まあ、今回も1ヶ月滞在するあのウェンゲンがね、ちょっとやめて普通に見えるんですよ。これほらトゥーン、ちょっと待ってな、ほらこれだからトゥーン湖ってブリエンツ湖でしょ、これインターラーケンで、こっから BOB 乗ってずっと行って、でラウターブルネンからこれね、ここですよ、ここ多分これウェンゲンかな。あ、さすがにここまではちょっと大きくはならないか。ただほらラウターブルネンの谷も出てくるし、これなかなかすごいよ、この地図はめっちゃおもろい。すごいな、アトランタ、アテネ、アムステルダムっていう、なんか何の略も、シャーメンまで出てきましたよ。中国やないですか。でワシントン、あで東京、台北、あ台湾、シンガポール、上海、また中国、ソウル、韓国、ね、これサンパウロか、サンティアゴ、サンフランシスコ、ローマ、パリ、パナマシティ、あ大阪出てきた。コクピットビューですね。コクピットビュー。めっちゃおもろいなこれ。ほら、なんかテレビゲームみたいですね。まあ、フライトシミュレーター顔負けの。パイロットはこんな感じで見えてるってことなのかな。まあ、もちろん目視やと本当綺麗やと思うんですけど、すごいねこれ。これほら目的地までの距離フィートですけど。シャワー、これ高度や、高度やな、 7400m、 だんだんこう下がってるんで、こうやって 7000m から徐々に下がっていってます。でこれが目指すスキポール空港、これが方角かな、微妙にね方角変わってるんですよ。ちょっと今まっすぐなったかな。ほらパリとかね、すごいな、パリ見えるな。ここにちゃんと速度、時速895キロですよね。ノットでキロメーターで、これはマイルか。すごいな、3つの表示がありますね。いやおもろいわこれ、全然飽きないわ。畑だらけ、車窓ならぬ機装ってやつやな。これパイロットになったら気持ちいいやろな。パイロットどんな感じで見てるんやろうと思ったら、こっちね、そしたらこれか、なんか変わっとる。これがあのパイロット、ぐるぐるしたい。ちょっと待って、パイロット目線見せて。あ、もうあれできへんのか、パイロット目線のやつ。あ、セキュリティがなんかの問題でもできるようになって。うわ、家がある、家がね、木が小さく見える。そうやん、だって今1300、400や、多分高さ。うわ、すげえ、何あれ。あのなんか、あの畑おもろない、真ん中から放射線状に伸びてる。うわ、何なんあれ。なんか、うおおおおおめっちゃ地位かかる。めっちゃあのトランスフォーマーみたいになってるやん。前行きすぎちゃう。時刻が何時だ。現地時間2時28分やな。2時28分です。オランダ時間2時28分、スキポール空港到着です。この青ですね。で、あとこのね、壁のなんか、人なんかな、壁が。ね、なんかわかんないけど。結構おもろい模様ですね、これは。で、オランダのスキポール空港到着いたしました。本当にね、
なかなかハードなというか楽しい空旅でございました。とりあえずね、この動画はこの辺りで終了します。最後までご視聴いただきありがとうございました。それでは次回の動画もさよならです。面白かったらいいね、評価とチャンネル登録よろしくお願いいたします。良い一日を、そして良い KLM ライフを。